をイメージしたグラブ公開。練習を終えた DeNA のトレバー、バウアー投手がおもむろに打撃ケージへ向かって歩き出す。手には真新しいピンク色のグラブが鮮やかに光っていた。宮崎や外に見せびらかしていると、三浦監督も興味深げに近寄ってきた。監督が覗き込むとグラブにはなぜかプリン、没収が謎の言葉に指揮官も思わず笑顔に。 DeNA の公式ツイッターによると、人気ゲームポケットモンスターのキャラクタープリンをイメージしたという。明日の動画に出てくるの確定やん。これにしてもかわよ、9月はこれにしてそう。確かアメリカだと9月はピンクリボン月間らしいし。ポケモンオタクバワー、プリンはもう少し淡い色のような気がしないでもない。プリンのゲームキューブコントローラーと似た色合いやシテープやはなぜかクリーチャーになってるが、なんか怖い。こいつ毎回メカ変わってんだ。楽しそう。ナゴム、三浦のこんな顔見たことないわ。三浦ってポケモンわかるんかな。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。